こんにちは、キャバンビートの町田でございます。いつも YouTube チャンネル、再生とかですね、登録本当にご協力ありがとうございます。今日はですね、久しぶりに福岡のアーティストを紹介するコーナーの動画を撮っております。今日でですね、第16回目ですね。もう長い付き合いになります。女子大生、この方に来ていただいております。岩崎桃子ちゃんです。どうもよろしくお願いしますよろしくお願いします。自己紹介は桃子ちゃんから、はい、お願いします。岩崎桃子です。よろしくお願いします。私は今大学2年生で、大学に行きながら音楽をやっています。キャバンビートはライブハウスの中でも最もお世話になったと言っても過言ではないっていうか、もう、まあ、そうなんですけど、すごくお世話になっているライブハウスで、今日もここに来れてとても嬉しいなと思っています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。桃子ちゃんはキャバンビートには高校2年生の頃からですね。そうですね、だいぶ最初の方からお世話になってます。そうですよね。岡山から引っ越してきて、はい、ね、そうですね、すぐにここでやりだして、はい、今なんと九州大学の2年生ですよ。はい、今何の勉強してるんでしたっけ。今は建築とかやってますね。建築、はい、ほう、楽しいですよ。最初からそうだったっけ、建築だったっけ。なんか町づくりとかその辺ですね。町づくりとか都市計画とか、その文化の保全とかの辺をやってます。すごいですね音楽だけじゃなくもうなんか日本の未来を背負って立つような研究をやってるみたいですけど、高校の頃からですね、本当になんていうか、詩もですね、すごく独特っていうか、桃子ワールドっていうのかな、はい、なんかすごく特徴があって嬉しいです、うん、で曲もいいし、でライブするたびにですね、まあ、キャバンビートに気を使ってもらってそんなことないいや、そうでしょだって毎回ビートルズの曲やってる。気使ってるわけじゃないんですよ。あ、好きだから。ここしか発揮するとこないんで。あービートルズで本当もうすごくですね好きなんですね、桃子ちゃんのビートルズ。結構 YouTube にも桃子ちゃんのビートルズ上げてますんで、うん、ぜひ見てもらいたいと思います。はい、でまた機会があればですね、ビートルズのプロがここはいっぱい来るんですよ。はいはいはい。でその時に桃子ちゃんがビートルズをやってるところを見てもらいたいなと思ってるんで、うん、またお誘いしたい。緊張しますね。でもめっちゃ楽しみです。コロナがなければね、本当にあったんですけどね。はい、そうですよ、本当にそうです。あ、そう、もうコロナの影響受けてますか？今思いました。あ、受けてるなってそんなに感じてなかったんですけど。そうね。で2月に実はギタジョフェスっていうのがキャバンビートで東京の FM ホールでギタジョフェスっていうのが開かれる予定で、その九州予選があったんですけども、桃子ちゃんはそれで予選通過しまして、はい、本ちゃんで東京に行く予定だったんですけども、はい、ギタジョフェスが終わった途端にですね、コロナがもう大変なことになってきまして、はい、びっくりしましたね。いまだに東京の方の予定が立たないというですね、はい、でまた最近ちょっと非常に厳しい状況になってきましたから、また秋口にですね、ギタジョフェス東京の方からやりたいっていう打診がありましたので、はい、その時はまた、予選に通予選に通過した4組の桃子ちゃんとか CO2 ちゃんとか、うん、墓4みぞちゃんがですね呼んで、またイベントをやりたいみたいなこともありますんで、お楽しみいただければと思います。はい、今学校でいろんな勉強してると思いますけども、はい、今後そのシンガーソングライターとしての目標とかですね、夢みたいなのがあったら教えていただきたいんですけども。なんか今すごく大きな夢はなんか描きにくいような時代なんですけど、なんか今一番やりたいのはここをぎゅうぎゅうにしてワンマンがやりたいですね。おこうパンパンにして、パンパンにできるかな、ソーシャルディスタンスみたいな。いやもっと先ですね。だからそれまでお客さんが来てくれるように頑張って、福岡の恩返しとかも含めてここをパンパンにしてワンマンやりたいです。はい、でまあ配信もできるようになりましたから。そうですね、全国のお客さんにですね、桃子ちゃんの曲を聴いてもらいたいなと思います。うん、はい、この間ギタジョフェスの時もですね、プロの方が桃子ちゃんの詩だとかですね、うん、曲に対してすごく評価してて、本当これからすごく楽しみにしてるアーティストです。で1曲ですね、桃子ちゃんに今日1曲生で披露していただきたいんですけども、はい、曲の紹介とどういう曲かという説明をですね、はい、してもらってよろしいですか。はい、今日歌わせていただく曲はみかんという曲です。いい曲だ。はいこの曲は私が一番最初に作った曲なんですけど、ずっと
いろんな人にいい曲だねって言ってもらって、うん、自分も大切にしてる曲です。おばあちゃんに向けて作った曲です。ぜひ大事な人を思い浮かべて聴いてほしいなと思います。おばあちゃんのそのももこちゃんに対する優しさとかですね、そういうのが詰まった歌ですから、ぜひ聴いてみてください。はい。演奏よろしくお願いします。よろしくお願いします。聴いてください。みかん。いつまでも抜けないふり。
できると言うと寂しそうな顔をするからみかんの皮はありがとうございます。